理解追いつく前に月のカート行こうか。理不尽なアクター案外まあまあ生きた。我に帰る前に月のシンクレイヤー小芝居はやめた。毎夜毎晩塗ればいつかのあんこみたいに堂々さらけ出したい。連絡せいぜにはやってけそうにないや。我に飽きる前に月のシンクレイヤーフィクション頼みの今はトリップしてくれよ。続いてく道の先の先見渡せどピークはしていないし後付けの映画シナリオは常にあんたが見たいように自意識は共に置き去り